では行きます。せーの、よっと。あー惜しい。せーの、よっと。あーよっと。あーおぉ、やっと当たった。皆さんこんにちは、ジーソーリコブルダーヒェー。はい、今回の動画はこちら、エゴクリエイター中世のお城の続きになります。前回の動画でこちらの中世のお城を組み立てました。今回の動画はこちらの城の塔に組み替えます。はい、中世のお城はこの動画の概要欄に載せておきます。合わせてみてください。はい、それでは城の塔に組み替えます。城の塔です。はい、完成しました。まあ、なんといったってこの城の塔がめちゃくちゃでかいです。ちなみにこの城の塔だけで全長約41センチもあります。めちゃくちゃ長いです。ちなみに組み立てにかかった時間は全部で2時間かかりました。城の塔で1時間半かかって、投石台に30分かかりました。作って思ったのが、このレゴクリエイターは小さいパーツがたくさん使われていますので、今回の城の塔を組み立てるのは結構大変でした。まず今回の城の塔でついてくるミニフィグは全部で3体です。この2体のミニフィグは中世のお城と全く同じものです。ちなみにこちらのミニフィグは前回の中世のお城の鍛冶屋です。鍛冶屋が鎧をつけております。はい、続いてはこちらの陶石台を見ましょう。はい、全体をぐるっと見回すとこのようになっております。ちなみにミニフィグと並べるとこのようになっていて、大きさについてはミニフィグスケールよりかは結構デカめになっております。続いて陶石台に付属するアクセサリーを紹介します。まずこれが的で、これが陶石の玉です。まあ、簡単に言えば石ですね。ちなみに石のパーツはこのようになっていて、説明書では2個だったんですけど、一応予備も入れて3つにしました。的の造形はこのようになっていて、結構簡単な作りになっております。ちなみにこの的なんですけど、特に固定されてるわけではないので、ちょっとでも振動を加えると、はい、このように倒れます。ではこの陶石台に弾を込めて発射させたいと思います。まずこのハンドル部分を目いっぱい回転させて、行き切ると止まるので、でバケツのこの部分に弾をセットして、でこのまま離します。はい、こんな感じです。これは今までのミサイル発射ギミックより結構迫力があります。付属の的がついていますので当てたいと思います。では行きます。よっと。あら、これ結構うまいこと外れないな。では行きます。せーの、よっと。あー惜しい。せーの、よっと。あーよっと。あーおー、やっと当たった。続いてはこちらの城の塔を見ましょう。ちなみに城の塔の造形につきましては、前回の中世のお城と造形についてはほとんど同じものになっております。正面から見るとこのようになっていて、横はこのようになっていて、後ろはこんな感じです。では改めて近くで見るとこのようになっております。まずこの部分が階段になっていて、でこの部分が門になっていて、門の造形については結構よく作られてると思います。でさらにこの門はこのように開くことができます。
右側最後まで開くことはできるんですけど、左側についた植物が当たってしまうので、マックスここまでしか開くことができません。橋の下はこのようになっていて、橋の下の造形は結構よく作られてると思います。この部分は前回の中世のお城とほとんど造形は同じです。別角度で見るとこのようになっていて、ちなみにこの下の部分は牢屋になっていて、この部分にジョイントがついております。おそらくなんですけど、中世のお城と拡張遊びができると思うんですけど、もうバラしてしまったので、もうこれはできないですね。はい。ちなみにこの部分はヒンジでこんな感じで動かすことができます。牢屋の扉もこのように開けます。ちなみに内部はこのようになっております。そして2階部分はこのようになっていて、個人的に2階部分のこの造形が結構よく作られてると思います。なんか見た感じドラゴンの顔みたいに見えます。赤い鳥なのか小さいドラゴンかわからないんですけど、まあ見た感じドラゴンっぽいので、とりあえずドラゴンにしておきます。2階部分にはこちらのドラゴンがついていて、ちなみにこのドラゴンはこのように簡単に取り外すことができます。ちなみに造形はこのようになっていて、小さいパーツでよく再現されてると思います。それで2階部分はこのようになっていて、2階のこの部分は研究室だと思います。ちなみに内部の家具はこのようになっていて、宝石があって、反対側には開いてる本があって、でさらにこの部分は双眼鏡になっております。ちなみにこの扉を開けると、はい、このようにこんな感じで双眼鏡を動かすことができます。はい、最後に最上階がこのようになっていて、最上階については何もありませんね。もう本当にシンプルに黄色い外壁に茶色い柱が使われております。ちなみに最上階の窓はこのようになっていて、前回の中世のお城で風車だったところが窓になっております。これは結構面白いと思います。そして頂上部はこのようになっていて、屋根の作りについては前回の中世のお城の鍛冶屋とまあほとんど一緒ですね。ではこちらの城の塔のギミックについて説明します。この城の塔なんですけど、前回の中世のお城と比べてギミックは少なめになっております。まず先ほど紹介したこの門がこのように開いて、あとはこの部分が稼働して、牢屋の扉がこのように開きます。で、あとすごいのがこの部分ですね。この部分がなんと、はい、このように稼働させることができます。ちなみにこの部分はどうなってるのかというと、はい、このようにボールジョイントになっております。僕はこの部分はテクニックパーツで使われると思ってたんですけど、まさかのボールジョイントでこのように開かせることができます。これは結構よく考えられています。ちなみに牢屋の内部はこのようにさっぱりとしています。はい、ミニフィグと投石台を並べるとこんな感じです。はい、いつものようにミニフィグを並べてみたんですけど、これは結構割とすごいいい感じだと思います。ただ前回の動画でも言ったんですけど、このセットのミニフィグの数は結構少ないので、やっぱ物足りなさ感はちょっとあると思うんですけど、まあ城の塔だったら3体のミニフィグでも全然問題はないと思います。まあ強いて追加するってなったら、まあせいぜい1体ぐらいかなって思います。はい、レゴクリエイター中世のお城の城の塔はこんな感じです。はい、ということでレゴクリエイター中世のお城の城の塔を組み立ててレビューしてみました。まずこの城の塔の全長が42センチもありますので、前回作った中世のお城と比べて結構でかいです。城の塔の造形自体が中世のお城と似ているところがあって、城の塔の造形が結構よく作られているので、これは素晴らしいと思いました。これは中世のお城と並べたかったんですけど、このセット自体が一つしかないので並べられなかったところがちょっと残念だなって思いました。僕は城の塔と一緒に作れる投石台のギミックがすごい面白かったので、この城の塔も結構良かったと思います。ちなみにミニフィグなんですけど、あと兵士のミニフィグはまあ1体ぐらいは入れても良かったんじゃないかなって思いました。次の動画ではこちらの中世の市場に組み替えます。はい、以上ひろげでした。ありがとうございました。はい、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。僕のチャンネルに登録していただくと最新の動画がいち早く見れます。チャンネル登録や熱い高評価どうぞよろしくお願いします。それでは次の動画でお会いしましょう。ほんなら、イエーイ。